はい、こんにちは。まえチャンネル前原です。今日ですね、ガチャガチャコーナーに行ったらですね、こういうものがありました。海洋堂のですね、カプセル級ミュージアム、イモコレ、イモムシストラップコレクションってやつですね。ちょっとね、面白そうだなと思ってやってきました。で、このね、海洋堂のカプセルって、周りがね、こう全部、なんだろう、色で覆われてるので中に何が入ってるか分かんなくていいですね。これこんな感じでね、記述があるんですね。大ヒット御礼、これこの芋虫カプセル結構人気だったんですかね。大ヒット御礼なんて書いてあるんで、とりあえず開けてみたいと思います。ちょっとね、正直ね、グロいんじゃないかと思ってビビってはいるんですけども、私ね、世の中で嫌いなものが2つありまして、1つ目がですね、レバー、焼いたレバーが私はちょっと食べれないのと、あと2つ目はですね、虫です。じゃあなんでこれ買ってきたっていう話ですけどね。じゃあ開けてみますよ。とりゃ、おお、はい、これが説明書ですね。まずね、おおぉ、これは。はい、このような感じの説明書が入っております。結構、芋虫だね。じゃあ、何が今回出たのでしょうか。はい。はい、こちら、青虫のナミアゲハ。それの、幼虫でございますね。結構、キモいなぁ。はい。これ、モザイクかけた方がいいかもしんないね。うわぁ、よくできてるっていうか、俺ちょっとこれ触んのもいい。え？なんかペトペトすんだけど。ちょっと。これちょっと、ね、柔らかいみたいで、こうやって曲げられるみたいですね。うおぉ。うわ、キモ！はい、これ、こんなアップにすんだって話ですけどね。うわー、あー、すごいね。いや、すごいわ。まあでもね、アサギマダラとかいうやつとか、なんだろう。これがね、結構マシな方かもしれない。他、本当に毒々しくてね、ちょっとね、気持ち悪いですね。正直。はい、最後にですね、ちょっとこれやっちゃいけないかもしれないですけど、まあ、リアルに見せるためにちょっと小物を用意しました。こちらでございますね。はい、はい、みかんの上に青虫でございます。あ、みかんより葉っぱとかの方がリアルかな。もうちょっとね、こうやってね、ちゃんとね、ストラップとして使えますので、気になった方はですね、ぜひガチャガチャコーナー探してみてください。はい、ということで今回は海洋堂のカプセル級芋虫コレクションでした。